どうも、たけるです。本日はですね、衝動買いをしてしまいまして、それがこちらですね、ニコンの S2 というモデルになります。このカメラについて少し説明していきます。このニコン S2 というカメラはですね、日本光学というまだ会社でニコンという名前ではなかったんですね。そちらの方の会社が作りまして、それまでは今までずっと軍事産業の方を手伝っておりました。主に海軍の方ですね、戦艦ヤマトの距離を測るですね、測距器って言うんですか、それを作っていて、特に有名な話なんですけれども、終戦後に軍事産業が使えなくなってしまったということで、民間向けにカメラを発売したっていうのが大元のニコンの歴史の始まりになって、この S2 出る前にニコン1型、ニコン M、ニコン MS、ニコン S というのが出てまして、1954年に出たカメラがこのニコン S2 というカメラと言われております。この当時はですね、やはり今でも有名なライカ、ライバルメーカーになってきてまして、それに追いつけ追い越せ状態で作られたという、時代背景もございます。ニコン S2 からですね、フルサイズ版というのが初めて実現されまして、それまではややですね、今流通しているフィルムカメラよりも少しだけ短かったものになってるんですね。それがこちらのニコン S2 から 36mm のフルサイズに対応したという形になっております。僕が持っているのはシルバータイプなんですけれども、後期になりますとブラックタイプが発売されております。背景としましては、朝鮮戦争でなんか狙撃されたから目立たないものを作ってくれって言われてブラックを作ったみたいな噂もあるみたいです。それとこのニコンのレンズは S マウントレンズと言われておりまして、ニコンの一眼レフ、フィルムカメラから言われている F マウントレンズの一つ前の世代ですねになっております。ですので今使っている一眼レフ等のカメラには付けられません。こちらなんですけれども、個人売買で購入いたしました。カメラの紹介はこんな感じにしまして、カメラのですね、機能を説明していきたいというふうに思います。それでは早速裏面からですね、こちらフィルムケースの上蓋になってまして、こちらで、覗きますね。覗いて構造を決めてピント合わせて写真を撮るファインダーとなってます。でこちら後ろですね、このネジをオープンにしていただいて、オープンというところにしましたら下に引きます。下に引くとですね、こんな感じで中身はこんな感じになってます。でこれね、本当に状態が良くて、で回して、こんな感じでここにシャッターが切れるという形になってます。スローシャッターもですね、かなり軽快に動くので、めちゃくちゃいい状態のカメラとなっております。それでは次ね、上の部分に行きましょう。はい、こちらが上の部分になっております。こちらがですね、シャッターカウンターになってるんですが、これは手動で動きますので、毎回こうやって動いてください。オートマティックに動くものではございませんので、毎回ね、初めてフィルムの時はゼロにするという形になります。でこちらがフィルムの巻き上げですね。こちらで巻き上げてシャッターを打つというものになってきます。こちらがシャッターですね。これちょっと付属でもらったんですけども、本来はこういう形してるかと思います。シャッターボタンになっております。でちょっと特殊なのがここなんですけれども、これシャッターボタンになるんですが、最速で1000分の1まで切れます。ただ面白いのが、30分の1までは上の段でいじります。30分の1までは上の段でいじります。で30分の1より下はこちらの下の段で動きまして、スローシャッターは下に使うということになります。基本的にね、手持ちで使う際はこちら使うことないので、上の段だけだと思います。で、あと不思議なのが、1000分の1にした時だけ奥にしっかりとはまりません。普通ですと奥にはまるんですが、1000分の1だけはちょっと浮くんですよね。ただ、これで正常みたいなので、中古探してる方とかね、これでも問題ないかと思います。続いてこちらですね。こちらはですね、ストロボの同調になっております。こちらですね、ストロボのシンクロです。ストロボは、今のストロボとタイプが違いますので、基本的に持ってる方は少ないですし、僕も持ってないので使わないので、基本的に X でいいかと思います。ここが巻き上げですね。こちらで終わった後ですね、フィルムを巻くために買います。最後こちらですね。こちらがピント合わせるようなところになってきます。で、こちらを回していくと、少しね、このフィルムが回ってるのが分かるんじゃないのかなというふうに思いますが、ピントを合わせるといったような仕組みになっております。では最後ですね、正面見ていきたいと思います。正面はこんな感じになってます。かなりシンプルですよね。これがレンズでして、こうやってマウスですね、 F 値がここで変えることができます。で2つあるんですが、先ほど言ったようにファインダーを覗くのはここです。こちらですね。でこちらは距離計ですね。こちらと距離計と連動していて、跳ね返ってきたのがこっち側に映るんですけれども、
まあ、そういうような仕組みになってて、こちらで一応距離を、物の距離を測るという仕組みになっております。ここで焦点をもちろん合わせるための回しがあるんですが、焦点を合わすためのフォーカスポイントがあるんですが、もちろんね、ここでもこうやって回すことはできますので、まあ、好きな方をね、使っていただければというふうに思います。まあ、僕はこっちの方が使いやすいかなっていう気はします。カメラの機能というのはこれが以上です。レンジファインダー機のピントの合わせ方になるんですが、先ほど見せた通り、後ろの方からまず覗きます。で、覗くとですね、普通の四角いファインダーの中に、また別でね、ちょっと四角い点が見えるんですね。点が見えます。それを合わせて、こちらを合わせていくと、ここの四角い中にも別の像があって、ここのファインダーから見えてる像があって、こちらを2つに合わせるんですよね。こちらを2つに合わせて初めてそれでピントが合ったというような形になるので、ちょっと慣れるまでは不便かなと思うんですけれども、慣れてしまうとあっという間にできる形となっております。ニコンの S2、 こちらに関しましては 50mm の焦点距離に合わせて作られているみたいでして、 50mm よりも長いレンズだったり広角なレンズになってくると、やはりピントどうしてもズレが生じてしまうので、おそらくですけれどもね、別途そういうまた距離計みたいなのをつけてピントを合わせないといけないんじゃないのかなというふうに僕は思っております。その辺詳しい方いたら教えてください。はい、いかがだったでしょうか。本当にね、簡単にもう本当に購入してきましたっていう報告動画みたいな感じなんですけれども、まだ本当にルームも買ってないですし、しばらくはこの空の状態が続くかと思います。ニコンのレンジファインダー機って、まあ、存在はしてたんですけれども、手にすることってのがあまりなくて、なのでちょっともうこれは奇跡だと思って最初でも言ったんですけど、本当に衝動買いしてしまいました。特に理由等はありません。次回はですね、個人売買で購入いたしました。で、最初の本当に一番最初の動画で紹介しましたマミヤの C3 という二眼レフカメラ、そちらはお店で購入したので、まあ、両方ね、海外でやはりカメラを買う場合の気をつける点、または店で買う場合、個人売買のメリット、デメリットなんていうのもね、お話ししていきたいなというふうに思っております。それではね、最後までご視聴ありがとうございました。